DJ ワークスへようこそ。今日はこちらの四次ポンプを作ります。このポンプはこのハンドル部分を上下することで水を汲み上げます。前に作ったものと比べると全体的にサイズが小さくなりました。もっと大きなものを作りたいよって場合も、中の部品を大きなものに変えれば簡単に小型ができるようにしてみました。それでは作り方を紹介していきます。これがポンプの簡単な仕組みです。ピストンの動きで水の吸い上げと押し出しを繰り返します。まずピストンのパッキンを作ります。ジョイント式のマットなどに使われている EVA という素材を材料として使います。サークルカッターとハサミを使って丸く切り抜いていきます。
塩ビ用の接着剤を塗って接着します。ここでは水を一方方向にだけ流すチェックバルブを作ります。材料は厚さ1ミリのゴムの板です。
ゴムのバルブがスムーズに動くように縁をカットします。バルブをパイプ内に固定するリングを作ります。この状態ではまだリングが奥に入っていきません。なので周りを削ってサイズを小さくします。リングを入れた後、パイプが抜けないくらいの硬さになれば OK です。同じものを2個作ります。この寸法で塩ビパイプを切っていきます。この図のようにフラットバーに6ミリの穴を開けます。濡れても大丈夫なように塗装します。ハンドルを取り付ける部分を木で作っていきます。
シリンダーの内側とピストンにワセリンを塗ります。フラットバーを組み合わせてハンドル部分を組み立てていきます。ここでハンドルがスムーズに動くかどうか確認してみましょう。ここではバルブ部分を組み立てていきます。これでポンプの完成です。最後までご視聴ありがとうございました。これからもいろいろ作っているので、また見てもらえると嬉しいです。ではでは。